ムは前に進むっていう。だいたい真ん中辺ぐらい。アローハ。このチャンネルでは国枝栄フラスタジオの活動、フラのこと、ハワイ文化、精神性を元気いっぱいお伝えしています。フラを愛するあなたに届けこの思い。チャンネル登録、コメントもお待ちしております。それではオヘカパラの説明からしますね。ハワイ語でタケノコとオヘって言います。カーパラ、カーはカー語がつきますね。カーパラでスタートっていうんです。なので印をつける竹のものという意味合いがあります。で、昔から竹っていうのはすごくハワイでも重宝されてきて、そして神聖なものとされてきました。日本でも地鎮祭の時にね、笹を四隅に立てたりとか、巫女さんが踊る前にね、清めるために笹でバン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 で体を叩いて浄化したっていうような意味合いもあるそうです。なので昔から竹っていうのは早く成長するすごく神聖なものとされてきました。で、このオヘカパラ、今から掘っていただくんですが、これを掘るときに何が重要かっていうと、この印を作るときに意図して掘るっていうのがすごく大事なんです。だから祈りを込める、そこに思いを込めて掘るっていうのが大事なので、自分の好きな柄とかではなくて、ハワイの人たちのこういうタパ柄っていうのはね、家紋だったり、ハワイの人は今でもね、足の横に入れ墨が入ってるんだけど、それは先祖代々の家系図をここに貼る。だから柄に対してすごく思いがあって、脈々と受け継がれてきた。皆さんが今初めて作るのは、皆さんのこう思いが乗ってきて、ちゃんと柄になるといいなと思います。最初から綺麗に彫れるわけではないので、これは何回も重ねて、またね、お父さん作ってくれたらまた彫ってくれればいいなと思います。まず白い紙をお渡しするので、そこにこれ大体12センチぐらいなんですけど、ここに柄、自分の柄を描いてみてください。1枚ずつ自分が相性がいいものを選んでください。ピンとくるもので彫ってください。これは全部こう組み合わせてもつながるようにできてるそうなので、横につなげてもいいし、縦につなげても全ての模様がちゃんとこうつながってできるように計算されているそうです。お父さんが作ったこれもつながりっていう意味だそうで、これはリカコちゃんが作った前に進むっていう意味は前に進むっていうなので、自分なりの何でもいいので思いを込めて作っていただくといいなと思います。で、多分今日の2時間では絶対に掘り上げられないと思って、ゆっくり気長にやってみてください。はい、じゃあこっちからこの子もちょっとビッとしました。一応ね、ちょっと自己紹介だけしてもらっていいですかね。せっかくもいろいろなクラスから来てるので、アシスタントの加藤恵子です。はい、お願いします。エンジョイハントはサバエの伊藤です。よろしくお願いします。木曜エンジョイの中島です。よろしくお願いします。お願いします。こういう感じのものも作ったりとか、いろんなことしてきたんだけど、やっぱりハワイの伝統文化って自然のものを使ってるし、思いを込めて編んでいくっていうので、一回作ったらすごく大事にしてね、帽子にしろ何にしろすごく大事にすることで、お父さんがこれを作る、これ1本作るのに30分かかる。紙に書いてもらったら、どういう思いで書いたかっていうのを皆さんに言ってから掘り始めようかなと思います。じゃあどうぞ。一つ言うとすると、あんまり難しいのはしない方がいいかなと思います。曲線とかは特に彫りづらいので、でも私はできるぞと思ったら、もうどんだけでも難しくしてもらって大丈夫です。すごい、みんな考えてきて。なんかいろんな人の集まりなんだけど向かってるところは一緒みたいな。すごい。これが羽なんだ。ベースからやりたい。こういいと思う。ゼロスタートやね。ゼロ。オッケー。愛がつながっていくように。はい、いいと思います。ちょうどいい時に残すライン、残すところのこのラインっていうのは
ものすごく深く入れればいいです、ね、この中を削るときにだいたい真ん中辺ぐらいからガッと入れて切る。でこっちはこっちで潰れちゃう。ガタとなってここが潰れたりあっていう時が出てくるんで残すラインをきれいに残しておいて、それから彫りに入る。あんまりこうきれいに斜めにしてしまうとズバッて全部いきます。押さえながらこうやってギューっていう感じでずっとだんだん深くしていく。最初からこうやってガチッてやるとズブズブズブっていっちゃいます。竹特にこの縦線が多いのでおー、イエーイ。かわいいな。衝撃よね。そうそう。最後までご覧いただきありがとうございました。ここで一つ大切な告知があります。第17回発表会を行います。6月21日土曜日、福井県ハートビア春江大ホールの方で行います。会場が1時半、開演が2時からです。今年は観覧していただくのは無料なんですが、整理券が必要となります。整理券の申し込み方法はこちらのメールアドレスまたはインスタの DM にてお待ちしております。詳しくは概要欄をご確認ください。皆様のお越しを心よりお待ちしております。